今年も明石へやってまいりました。運転手、運転手は違うんですけど普通に言うと思ったけど1日目はタコ釣り、2日目はカワハギ釣りでございます。はい、お買い物しました。レモン、レモンカラー、何くらいだったの？5,456円。これからご飯を食べに行きます。歩いた商店街の向こう側です。はい、まず動画です。動画です。一応発動中なんで。レモンサワー、レモンサワー、はい、ここで僕のこと言うこと聞いてくれたら、実際あとお金払ってくれたんですけど。はい、2軒目、お通しが豚汁でした。ジョーカーを探せ。お通し豚汁なんですよ。おいさん、お通し豚汁ですね。1日目、丸松乗り合い線でございます。なんか去年とちょっと景色違いますね。ああ、でも同じか。一緒？一緒。もうちょっと向こう側だったの。目標は10杯。でも釣り座的に釣れないらしい。宮沢さん何杯釣れましたか？11。すごい。これからご飯を食べて、去年は爆買いツアーだったんだけど、爆買いツアーは昨日しちゃったから、明石でこれから卵焼きを食べます。去年と同じ道。芋食っちゃったからお腹痛いな。あら。じゃあ私それまで時間があって、懇親会スタート19時。行きまーす。あ、これ美味しそうだな。しかもビアガーデン、めっちゃおしゃれなところでした。ダメです。
結構ちっちゃいですよね。おにぎり食べてます。釣り2日目はカワハギ釣りです。お手を拝借、よーっ。